私が鍛えます。熱血スーパーテニス、科学で健康をサポートするシクロケムグループの提供でお送りします。今週のプレイヤーをご紹介します。高校生が初参加です。山田くんと高山くんです。よろしくお願いします。お願いします。テニスの魅力っていうのは、いや、すごく楽しいですし、そのテニスをすることで、いろんな友達とかと、会えたりして、すごいコミュニケーションのいい手段になってます。勝った時のこう達成感とか爽快感が大きいので、とても魅力のあるスポーツだと思います。では高校生のお二人にはどんなレッスンにしましょう。はい、ダブルスの、今日は前平行陣、男の子なんで2人とも前に出てきた時にどうやってポイントを取るかの動きの練習をしていこうと思います。まずは平行陣のポジション確認から。そんな感じかな。まあまあ OK です。でこれが絶対に山田君前に来て、そうそうそう、小山君正解やけど、ちょっと小山君動かなくて、この状態には絶対ならない。2人が平行陣だけどきっちり平行になったら分かってる。真ん中もやられるし、ロブも上げられる。ここから重政レッスンスタート。私はボール出します。山田君の基本は足元、ローボレーに出すんです。ローボレーは絶対クロスの深いところに返してください。で浮いたボールはストレート、前に詰めてストレートで、ストレート打ったら高山君はサービスラインまで下がってください、そしたら高山君の足元いきます。足元はクロスで、浮いたらストレートっていう形でちょっとボール出しするんで、よし、足動かしてしっかり、はい、いくよ、はいはいはい、詰める、下がって、はいはい、前、もっと早く詰めて。山田君さ、高山君の動き見ながら、はい、次はロブが混じるのでポジションチェンジが必要。はい、チェンジ、ごめん、ってたチェンジを声かけて、忘れてた、今の山田君ね、はい、もう一回行こう、はいはい、詰めて、はいはい、クロス、はい、チェンジ、はい、ノーバイド、はい、すぐ頑張って、はい、今平行になってるから真ん中やってる、今平行だったでしょ、はい、失敗してもいいからどっちから絶対前に詰めるね、詰めて、どっちから詰めてあげたら視界にパートナーが詰めてるかって目に入るから全然失敗 OK、 はい、極端に動いてあげるようにしよう、はい、